はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。対馬陽子様、優美様、安信様、陽一様、宇里様、佐藤圭介様、久美子様、札幌の65歳様、お花畑バスター様、右曲がりバナナ様、家内製雇われ店長様、年賀状ありがとうございました。皆さん、あの字がお綺麗で、感心しております。ビッグホイール様、ガコちゃん様、有本香里様、家内製雇われ店長様、ご支援とお手紙ありがとうございました。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。1月6日小池都知事定例記者会見、今日ですね。コラボのこの字も言わない都知事と、コラボのこの字も質問しない記者連中、こいつらと来たらって思ってたら、まあ、都知事記者会見は質問 NG だって。何それ、だったら文書で、発表でいいんじゃねえの。会見の意味ないんじゃ、質問双方向じゃない、一方的だったらさ、発表でいいじゃんホームページで、なんて思うんですけれども、まあまあ、あのサイコパスゆり子は目立ちたい、テレビに出たいという欲求が人100倍ありますんでね。次も立候補すんのかな、サイコパスな、こいつな。デイリー新潮、暇空茜氏インタビュー。記事長かったんで、私があの要約要旨を述べますんでね。今やネットはフェミ vs 反フェミ総力戦。これはあのフェミ vs 反フェミ、アンチフェミっていうんじゃなくて、税金の異常支出に皆さん腹立ててるんじゃないのかな、思いますけれども、2019年赤十字の献血募集ポスター、宇崎ちゃんは遊びたい、をですね、まあ、あの、巨乳の宇崎ちゃんっていうアニメのキャラが献血呼びかけしているポスター作ったところ、太田恵子弁護士ってやつが、環境型セクハラ、などと批判。なんだそれ何それ、環境型セクハラって。なんか文句言えれば、何でもいいって思ってないか。一部献血ルームでポスター撤去などの騒動になりました。ひまさん、これにぶち切れ、へりくつで作品を燃やすな、漫画文化の未来を閉ざそうとしている、主会フェミ調査と批判開始。これ中国韓国なんかのですね、日本のアニメ漫画文化、をですね憎むところが金出してやらしてます。AV 新報のが作って、成長産業であった、右肩上がりであった日本の AV 業界もこれであのスポイル、足引っ張りされました。主会フェミ退治があらかた終了したところで、コラボニート無能の性差別で性搾取、とした温泉娘叩きを目にするひまさん、温泉娘のファンではなかったが魔女狩りにぶち切れ、コラボの事業内容や調査開始&住民監査請求、コラボ弁護士団がセブンナイツっていうらしい、7人、いたからセブンナイツっていうらしいんですけど、1100万円の損害賠償訴訟でバトル開始、名誉毀損で訴えられたらしいですね。原告側には宿敵の太田恵子弁護士もいた。セブンナイツの中には、の太田恵子っていうフェミ弁護士、宇崎ちゃんを叩いた弁護士もおったと。法で認められている住民監査請求を弁護士がリーガルハラスメントと表現。一体なんだそりゃ、というわけで、さらにひまさん燃え上がっちゃって、2回目の住民監査請求、これがですね、舛添都知事公用車不正使用以来6年ぶりに、認められた快挙。現在反訴も含め10件以上の訴訟を計画中、全て実行する。これは名誉毀損で1100万円っていうのも反訴すんでしょうね、きっとね。1月4日の監査結果についても一月以内に訴訟する。連中は話が通じないので法廷で決着つけるしかない。私と同じ感想に至ったみたいですね。使用言語が違う、我々が作ってる日本語とちゃう、話通じねえ全く、ネットの反応です。新庁やるじゃん、税金にたかるシロアリ駆除、パヨ弁護士が何十人集まっても事実には勝てないんだよね。事実上の埋蔵金だな。根幹は公金の運用問題だよな。ツイッターでは知らんやつおらんほど
でっかい問題になってるぞ。もうコラボもニートもノーも再起は不可能だろう。都庁職員に外国人があるのも顕在化するな。悪事の裏には共産党、悪事の表にも共産党、私は買われた。じゃあ売ってたんですね。いつものように弁護士が恫喝すれば黙ると舐めてたが、相手がヤバいやつで致命傷の反撃食らった。一般社団法人の会計報告は義務だから、インチキバレたら法人がなくなるよ。今回の本筋って委託業務であるにもかかわらず不適切な会計があったことだろう。アウフヘーベンですわよ。うふふふふ。これ小池百合子ですかね。監査結果を訴えるそうなんですけれども、1月4日発表の監査結果を判明した新事実も含めおさらいいたします。監査執行が決定し、監査局コラボから提出されている収支報告はこれか。全然ダメやんけ。なんとかこれを元にして作り直しせんと。おい、この項目は、コラボ幹部に聞き取り調査をしながら評算作成、正月返上して苦労して出来上がったのが評算、これを監査した。監査員、評算が事実なら請求人ひまさんが主張する水増し請求、は妥当ではない。評算が事実なら評算の信憑性自体が怪しいんで、全部やり直して説明できるようにしろ、2月末までに。という結果、監査局がですね、なんとか辻褄合わせようと頑張ったが、コラボが出した収支報告書元になったのがあんまりひどかったんで、信憑性を全否定される評算を作るのが精一杯でした。苦労して粉飾した結果にもダメ出して、あの元になったコラボの収支報告がよーっぽどダメダメだったんでしょうね。さらにひまさん、評算と都に提出した収支報告とホームページ記載の金額が全然違うやん。全然違うやん。ってことはよ、コラボや都に対して嘘の収支報告してたってことだ。ああ、これやばいっつって監査事務局が作り直したのが評算、金額が大幅に違ってしまいましたとさ。そんな評算をもとに請求人の主張は嫉妬って、監査員狂ってんのか。これあの水増し請求をしてないっていう、ことで拒否されたんですけど、なるほど、これは訴訟されても仕方がない、ずさんって呼ぶにもおこがましい、デタラメ、詐欺、嘘、大げさ、紛らわしいじゃなくて嘘、虚偽、詐欺と言ってもいいんじゃないでしょうか。監査結果でですね、評算を全部やり直せ、補助金事業じゃなくて委託事業であることを指導徹底せよと勧告、括弧命令されたのはですね、福祉保健局だそうであります。コラボの管轄は、所管は福祉保健局、だがその福祉保健局はそんなの知らねえよってギャグ切れしてるそうです。これはあの垂れ込みですんで真偽不明。監査事務局 vs 福祉保健局 vs コラボの大乱戦になる予感、責任の押し付け合い。ネット界隈でですね、コラボ爆破で幕引きするんでは、トカゲの尻尾切りってやつですかね。これはあの爆破する戦車の装甲版なんてのがありますけれども、コラボが装甲版の役目果たすのかな。コラボを爆破しても保健福祉局が実態も収支も調べず、委託してた、金だけ出してたデタラメ体質と、監査事務局が都行政の無謬性を守りたかったんだかなんだか知んないですけど、請求人の主張は妥当でないって言いたいがために作った評算、コラボをかばってしょうもない評算を作ってやるほどズブズブしてた事実は変わんないですね。この辺の内情もですね、ひまさんの訴訟で明らかになっていくんだろうか、だろうな。この責任の押し付け合いの、バトルの最中、レッドカード持って突撃してくる国の会計検査員、不正支出発見ゲーム開始、国の会計監査員が、検査員か、
会計検査員、レッドカードしか持ってない武器は会計検査員の突撃がいつになっか不明ですね、全部やり直せって、ね、2月末以降になったらやり直した結果がこれがやって国に追及されちゃうんじゃないかな。ますますあの責任が重くなっちゃうんじゃないかな。今やり直しの途中ですから、おかしいのは、しゃあないっすよって言える2月末より前に、検査入っていいっすね。毎日新聞記者、なんて読むんだろう。酒造ゆい。酒造りって読むかもしれない、コラボを報道したのは産経だけ。そのレベルのニュースと、投稿し、ボコボコに叩かれました、そんなんだから衰退してんだろ。大手新聞社がいかに役立たずなのか示している。なんでそんな偉そうなの、頭が悪いとそういう思考になるんですね。すごいな。読む人減るわけだわ、本当にバカですね。毎日新聞記者、先祖は多分酒作ったと思うんですけど、赤が書きヤクザが売ってバカが読むって言われてた新聞ですけど、今やバカが書き以下同文、ということでしょうか。コラボを支える会の一員で結成後3日で逮捕された薬物牧師が代表を務めている、神戸コラボもどきホザナハウスを神戸市が市長名で指導しておりました。代表が逮捕されたことを受け、1月13日までに市民説明会を開け、活動内容と収支を公開せよ、書面でその旨を市に報告せよ、1月20日までに、ということで指導が入りました。ネットの判断です、朝日が記事消したやつね。逮捕されるまで放置してたお前らが何被害者面してんだよ。委託料で覚醒剤買うなんて申請出してた。神戸市役所に謎の抗議団体集結する、ちゃんと金返せよ。なんかどうもゆるゆるだな。人が A から自分のことちゃんとしなさいって先生に怒られる子いたよね。まあ俺なんですけど、これ全国に飛び火するといいっすね、自治体職員もですね、当福祉保健局や当監査事務局みたいに吊るされたくないでしょ。やばい立場になりたくないでしょ、自分とこは大丈夫かって見直し必須ですよねこれ、コラボ事件をですね一番注視してるのは全国の自治体職員かもしれないですね。あと共産党とね、埋蔵金は見つかりましたなこれ、増税する必要はないっすねこれね、男女共同参画予算とか、女性保護の事業とか見直しはいいんだよな、共産党全国の支部グループの皆さんへ、赤旗で通達、党員の最も分厚い層が70代となりました。やばい。オルグを必死で頑張って、知らねえよなのってね。ネットの話、学生運動の人ら駅前で凱旋してんのも年寄りばっかし、革命ごっこしてた人たちと革命に憧れる人たちの集まり。滅びそうってようやく認めたか、年代別のグラフ見せてくれよ。立憲から奪ったら立憲支持者も高齢者ばっか。あと10年で崩壊かざまあ、健康年齢っていうものがあるんで、あと10年は持たないっす。多分5年がいいとこだな。78歳で、未だにパヨデモやパヨ集会仕切ってる、文と高田健なんかは例外中の例外でしてね。大体75とか過ぎたら、あちこちガタ人が来て、集会とか出れなくなってくるんじゃね。通院、毎日とかさ。心配なのは、マイルド共産党である中核派、令和の台頭ですかね。世の中面白くねえから、全部ひっくり返してやろうっていう思考のバカは尽きることがありません。浜の正川は尽きるとも、バカは尽きません。バカって相対的なもんだから。日本中からですね、下から数えて、バカを1000万人、取り除いたところで、新たにですね、1000万人が、バカになるだけ。なんかアリの怠け者取り除くと、怠けるやつが新たに出てくるっていう話に似てますけれども、そういえば昔のサッチャー首相、イギリスの、国会でこんなこと言ってましたよ、イギリス国会で。金持ちを全員殺しても、あなた方は金持ちにはなれませんよって。憎んで恨んで全部ひっくり返せっていう思考のやつは、まあまあ、つきませんよね。いつの世も。今日のその他のニュース、塩野義製薬、コロナ治療薬ゾコーバ、1億人分の量産体制を、
中国で整える。A、偽物でもある。1億人分しか作ってないのに、10億人分ある。中身がルルでも、中国人気がつかんやろ。売るのはいいけど、工場作んなよ。岸田総理、賃上げの実現をお願いしたい。お願いだけで実現するなら、政治家いんねえじゃん、バカ。炎上。岸田総理、政府の本気を示す。異次元の少子化対策をする。第一弾は、出産育児一時金を42万円から50万円に増額。それでもう一人産もう育てよって気にならねえよ、バカ。今まで本気じゃなかったのかよ、バカ。甘利明元自民党幹事長。子育ての将来のために、消費増税も選択肢の一つ。結婚、出産、育児にも、消費税かかるんだぞ、バカ。炎上。鈴木財務大臣。財務省としては、消費増税は検討してない。盛大にはしご外し。さらに甘利明、日本の消費税は世界一低い。実質税負担率 48.1% は世界2位だぞ、バカ。知らねえのか。1位はドイツの 50% 超えですけれども、ここは EU とユーロのインチキで詐欺やってるとこですしね。ドイツはいくら儲けてもユーロが値上がりしねえから、ユーロ安の恩恵をずっと何十年も受け続けてるインチキ国家です。普通はですね、儲かったら儲かっただけ、例えば円が高くなって儲からなくなるという作用が あるんですけれども、ドイツはインチキやってっからね、ユーロ使っててね。なんだろう、自民党の男性議員ってバカしかいねえのかな、絶望しちゃいますね。志位和夫年頭挨拶。軍拡を止めるのは党の存在意義をかけた最大の戦いだ。日本をですね、人民軍に差し出したい、ぶれない外観誘致主義者ぶりを披露。戦いだ。好戦的なのは相変わらずだな。戦争が好きなのか、戦いは好きなのか、どっちなんだ。戦争にならないために防衛強化をしてんのに理解しないで約100年、そんなバカだから若い人釣れないんですよ。あと5年で早く滅びろ。5年待たずに滅びるように、ギャーギャーこれからも言ってやる、叩いてやる、というような感じでしょうか。というわけで、コラボ問題、新たな法廷闘争に発展したみたいで、ますます目が離せねえな。全国のコラボに似た団体、コラボもどきも締め上げられて、ひいひい言って、滅ぼされっといいなーなんて、思っております。メール党員さん大募集であります。立候補してくださる筑紫部長さんも大募集であります。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。